君は強い。勇敢だ。生きることを愛し、世界を愛し。そんな春樹に憧れてた。誰とも関わらないで、たった一人で生きている。強い春樹に。私が死んだら私の膵臓、君が食べてもいいよ。膵臓？人に食べてもらうとね、魂がその人の中で生き続けるんだって。君は本当にすごい。白状すると、僕は君になりたい。私ね、春樹になりたい。春樹の中で生き続けたい。いや、こんな言葉じゃ100並べても言い足りない。ううん、そんなありふれた言葉じゃダメだよね。僕は、本当は、私はやっぱり君の膵臓を食べたい。